ロシア国防省が発表したところによると、2023年7月9日にウクライナ南部のクリミア半島とロシア本土のグラスノダール地方とを結ぶクリミア大橋に対して、ウクライナ軍がミサイルによる攻撃を実施したものの、ロシア軍がミサイルを撃退して被害はなかったとしているね。これはロシア軍の総司令官であるゲラシモフ参謀総長が10日にロシア軍幹部らとの会合において明らかにしたとされ、ウクライナ軍がクリミア大橋への攻撃に使用した兵器は、ウクライナ軍が保有していたとみられる旧ソ連製の地対空ミサイルシステム S-200 を地上攻撃用に回収したものであるとされているぜ。さて今回はそんなクリミア大橋をウクライナがミサイル攻撃を行ったと、ロシア国防省が発表している件について、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ロシア国防省では、この9日にはロシア南部のロストフ州にある空軍基地や、西部のカルーガ州の軍事施設などにも S-200 による攻撃があったとしていて、合計で4発飛来したミサイルのうちの2発は撃墜し、残りの2発は地上の電子戦装置によってコントロールを奪って無力化に成功したというよ。ただし、このことに関する報道は今のところロシア側からのもののみであり、ウクライナ側からの情報は皆無で、信憑性については定かではないな。旧ソ連製の地対空ミサイルシステム S-200 ブブナは1967年に配備が始まった旧式の防空ミサイルシステムで、現在でもシリアなどでは現役の地対空ミサイルとして使用されているんだけど、ウクライナ軍とロシア軍もまだそれぞれが保有しているとみられているものの、両国とも2014年以降は運用していないとされているんだ。ミサイル本体は全長 10.8 メートル、重量 7100kg、弾頭重量 217kg とされ、そのため、もしロシアの主張通りにウクライナ軍が対地攻撃用にシーカーの変更などの回収を実現しているとすれば、ウクライナがアメリカに対して供与を要求していた、高機動ロケット砲システムハイマースや M270 などの多連装ロケット砲システムマースから発射可能な、長射程戦術弾道ミサイル MGM-140A タクムスと同程度の 300km の長射程兵器を保有したことになるぜ。クリミア大橋では昨年10月8日の早朝6時頃、橋上を走行中のトラックが突然大爆発を起こして炎上し、4車線ある道路橋のうちロシア本土グラスノダール地方からクリミア半島に向かう2車線の一部が崩落した上に、道路橋の上部に並行して架けられている鉄道橋をちょうど通過中だった燃料輸送列車のタンク車7両にも引火して誘爆炎上し、道路橋と鉄道橋の双方の橋が不通となり、この事件では爆発したトラックを運転していた運転手と、たまたまトラックの近くを走行していた乗用車に乗っていた2人の計3人のロシア人が死亡したことが確認されているよ。この爆発に関して、当時アメリカのワシントンポスト紙とニューヨークタイムズ紙がそれぞれ8日に、ウクライナ政府の当局者がウクライナの諜報機関がこの爆発に関与していることを認めたとして報じたほか、ウクライナのメディアの中にも同国の情報機関であるウクライナ保安庁による特殊作戦が展開されたとする情報を伝えていたが、ウクライナ政府や軍は公式にはこの爆発への関与を認めていなかったんだ。ロシアでは連邦捜査委員会が設置されて、爆発原因や組織の関連などについての捜査が開始されていたが、捜査委員会のトップがプーチン大統領にこれまでの捜査状況を報告し、橋上で爆発物を搭載したトラックを爆発させたテロであるとの認識を明らかにした上で、このトラックがブルガリアやアルメニア、ジョージアなどを経由してロシア国内に入ったとして、その走行ルートが解明されたとして説明した上で、このトラックの爆破には、ウクライナの情報機関や裏切り者のロシア人、さらにはこのテロ攻撃の準備を支援した国家が存在していると主張し、この報告を受けたプーチン大統領はロシアにとって死活的な民間施設の破壊を狙った、ウクライナの情報機関によるテロ行為との認識を示していたね。ところがここに来てウクライナのマヤル国防次官が、このクリミア大橋の爆破に関して、ウクライナ軍が関与していたことを SNS への投稿によってこれまでになく明確に示したことが伝えられているぜ。マヤル国防次官は SNS への投稿で、
ロシアがウクライナへの侵略を開始してからここまでの500日間に、ウクライナが国土の防衛と占領地の奪還などにおいて達成した成果12件を提示したんだ。それらの中に、現在から451日前の2022年4月13日にロシア海軍黒海艦隊の旗艦であったスラバ級ミサイル巡洋艦モスクワを、ウクライナが独自に開発した地対艦ミサイルネプチューンで攻撃を加えて沈没させたことや、373日前の2022年6月30日には、ルーマニアとの国境の延長線上の黒海に浮かび黒海西部の要衝であったにもかかわらずロシア軍に占領されていた、ズミーヌイ島英名スネーク島からロシア軍を撤退させて奪還したことなどが挙げられていたみたい。そしてマヤル国防次官はさらに、ウクライナが273日前に挙げた成果として、ロシアが不当に占拠しているクリミア半島への兵站を破壊するため、クリミア橋に最初の攻撃を行ったことも成果として述べており、このことから当時ウクライナ側は関与を否定していたものの、やはり裏に特殊部隊などの存在があったことが明らかにされたぜ。このクリミア大橋への攻撃によって、ロシアとクリミア半島を結ぶ主要な交通網が簡単に破壊できることが内外にアピールされただけでなく、橋への攻撃がウクライナにおけるロシア軍の軍事的戦略に打撃を与えただけでなく、ウクライナ政府にとっては国際社会への宣伝戦略における勝利となったとされているな。また、ウクライナのゼレンスキー大統領は7月8日トルコのイスタンブールを訪問しており、トルコのエルドアン大統領との共同記者会見において、クリミア半島は未だにロシアが不法に支配下に置き、脅威と危険の共闘歩として使用しているした上で、いずれにせよ、我々は必ずクリミア半島への支配を回復すると述べて、クリミア半島を奪還することが悲願であることを強調したね。しかし、クリミア大橋を爆破して通行するタイミングについては様々な見方があり、現時点で破壊しておけばクリミア半島への補給路が制限されることになるとして、早い段階で通行不能にすべきとの声がある一方で、ザポリージャ州のメリトポリやペルジャンシクを奪還することで、ヘルソン州やクリミア半島に展開しているロシア軍への補給路がクリミア大橋だけとなり、そこを残しておくことでロシア軍がそこからロシア本土に退却する可能性があり、クリミア半島を無血で奪還できる可能性が出てくるとして、橋を落とすのは時期尚早とする見方もあるぜ。なお、今回クリミア大橋が攻撃を受けたことを確認する動画に出演していたゲラシモフ参謀総長については、一部のメディアによって同参謀総長が更迭された可能性があるとの報道が出ていたことからその去就が注目されていたが、今回のロシア軍幹部との会合に出席していることが撮影できる動画が公開されたことで、現在も更迭されることなく地位を保ったままでいると見られているな。しかし、6月下旬に武装反乱を引き起こそうとしたロシアの民間軍事会社ワグネルの創設者であるプリゴジン氏と、そのプリゴジン氏と近い関係にあるとされていた元ロシア軍総司令官で解任されたスロビキン副司令官の消息はわからないままで、プリゴジン氏については7月1日にモスクワでプーチン大統領と会談したとしてフランスのメディアが報じているが、その正確な消息は不明のままであり、帝政ロシア時代から続くロシアという国の中枢におけるドロドロした争いが、今も続いていることを痛感させられるとの声がインターネット上などで上がっているんだって。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。